食用のスケボーを養殖しようと思ってるんですが、食用のスケボーの需要はあるでしょうか？かなりあると思います。だいたい人類今80億人ぐらいいると思うんですけど、80億人ってスケボーが食べれるとは思ってないんですよ。で、スケボーが食べれるってなったら、スケボーって食べれるの？美味しそうじゃんとか、スケボー食べれるんだったら食べてみたいっていう人が出てくるわけじゃないですか。なので、スケボーが、食べれる食用のスケボーが養殖できるのであれば、全然需要あると思うので、頑張ってやってみてください。以前、食用のスケボーの養殖についてご上意見をいただきありがとうございました。食用のスケボーの養殖ですが、スケボーが反乱を起こし、ペットのシーモンキーたちが素行の悪いスケボーに全滅させられてしまい、このままでは人間にも危害を加えかねないと思い、育てた食用のスケボーをすべて処分しました。それで次回は食用のマラソンランナーの養殖を始めようと思っています。マラソンランナーは自分で水を取りに来てくるので、水やりの手間も省けるので良いと思っています。ただね、マラソンランナーは結局、テーブルの上に水を置いといて、そうすると、って取ってくれるんですけど、まずテーブルの上に水置かなきゃいけないんですよね。で、マラソンランナーって自分でコース決められないので、じゃあ水飲み場ここにあるよって言っても別にその地行かないで、コース上に水がない限り水取らないんですよ。なので実はマラソンランナーはね、融通が効かないので、そんなに世話が簡単かっていうとそうでもないんじゃないかなと思うんですよね。黄色いアスパラはバナナ？どういう質問？アスパラガスの花は黄色いけど、でもそれはアスパラガスであってバナナではないですよね。で、そもそもバナナの花って白いんじゃなかったっけ？黄色くないと思いますよ。